私についてきなさい。あんたは誰？私は三蔵法師玄奘。お前を心の世界に導くようお釈迦様から仰せつかっています。心の世界？そう、1300年前私がお釈迦様のふるさとを訪れたようにお前もシルクロードへ、ガンダーラへ、ブッダマヤへ赴くのです。なぜ？どうして私がそんなところへ行かなくちゃいけないの？行きなさい、静か。恐れずに彼岸目指して行くのです。散りゆくように永遠に変わらぬ
静か、一人で何やってんだよ。本当の教えを学ぶため旅をしたのです。それからまだ中国に伝わっていない経典を持ち帰るのも大切な目的でした。1万巻ものお経を持って帰られたのでしょう。ええ、しかし必勝かかってもその1割しか中国の言葉に訳すことができなかった。でもお師匠様の訳された般若心経は中国だけでなく日本にも広まり、20世紀末の今も多くの人々が読経したり写経したりしていますよ。本当に喜ばしく思います。もっともっと広まると良いが。今日は静かが心の窓を開き、般若心経の風を胸に深く吸い込んだようですね。まだまだ深くとは言えますまい。温かく見守ってやらねば。蘭、凛、よろしく頼みますよ。はい、お師匠様。静か、お前本当にそんなところへ行くのか。何度言ったら分かってくれるの。どうして急にそんなこと思いついたんだ。俺たちずっと楽しくやっていたじゃないか。夢か現実かはっきり分からないんだけど、三蔵法師が旅をしろって言ったの。分かった、お前俺と別れたいんだな。そうじゃない。そうか、そうなのか。俺は静かにいろんなことをしてやった。ゴージャスのディスコパーティー、
ヘロスの神に捧げるラブトリップなのに、なのに俺は、俺はクスタを愛しているなのに、なのにクスタは俺を愛していない喉が渇いた砂漠の中で命の水を求めるように愛に乾いた都会の中で恋のアシス求めさまよララララ愛の言葉愛の印を愛の願いを愛の証をそれはそれはお前に送り続けたなのになのに静かは何にも返してくれない俺は俺はお前を求めているなのになのに静かは俺を求めていないお前なんかシルクロードがどっかで死んじまえ私行くわこの世の闇の遥か遠くに瞬くかすかな救いの光心の闇の遥か彼方にさゆとかそけき恵みの光今はじけきらめきまばゆい光の道にこの光で心の闇を照らしこの光に熱い祈りを込め見守っておやり。
せ静か。待ちなってば。あなた、この焼け尽く砂漠、一人歩いて渡る？それダメ。死ぬよ。中国旅行者席に持てない。そう、ワンさんの言う通りだ。くそ、目にも鼻にも耳にも砂が入ってきやがる。あなた、同じところ堂々巡りし、干からびて死ぬね。ほら、あそこ。一人砂漠迷い込んだアホンダラの骨あるよ。私は一人ではありません。俺と一緒だっていうのか。俺はごめんだぜ。私は三蔵法師様とご一緒です。おお、日本人お遍路さん、弘法大師と二人行く同業二人の考え方ね。それ砂漠危険。ほら、三蔵様がいらっしゃった。どこに三蔵法師がいるんだ。お前、気が変になったんじゃないのか。あんたにはお姿が見えないのね。見えるもんか。なあさん、見えない。見えないのを良いことに、どうして悪ふざけをするのだ。いえ、あの、そのそれはマリン。ああ、はい、でもしかし、ラン。何をわけのわからぬことを言っているのです。罰として二人を生身の人間の感覚に戻します。静かと同じように飢えや渇きを覚える感覚に戻り、この砂漠を渡り苦難に耐え修行し直しなさい。三蔵様、二人のおかげで城は私から離れてくれました。どうか許してあげて。いいえ、なりません。私も生身の感覚に戻り、共に飢えや渇きに耐えましょう。覚悟はよいな。はい、はい、お師匠様。かっ、ありがとう、静香さん。どうして私の名前を？まあ、そんなことより、俺に良いことを教えよう。良いかな？静香さん、災難を逃れる不思議な文句、真言を教えよう。仰天仰天、腹仰天、腹相仰天、母子相悪か。なんだそりゃ、ちんぷんかんぷんだ。この言葉を心を込めて念ずると、恐れを超えることができる。そして、難を逃れることができる。よいな。
と般若心経の文句では。その通り、私も1300年前骨敷に襲わり、ギャーテーギャーテーハラギャーテーハラソーギャーテーボジソワカと唱えつつ旅をしたものです。何をギャーギャー言ってんだ。静か、行くんなら早く行こうぜ。じゃあ一緒に行ってくれるの。お前を放っておけない。仕方ねえじゃねえか。ありがとう。ではお師匠様、同業5人で、うん、よし出発。我はアグニ、我はチグニ、我ら姉妹の生めかしき魔力をも、玄城三蔵を恋の虜にせん。妖魔たち、いざ語れ。雲の峰、時
激しく時に優しく恵みの雨を命の水を掴みきり鳥に獣に愛の心で分かち与える。雲の流れのように人も生きることができたらどんなに幸せでしょうか。そう、雲のように水のように自然の流れに心を任す、こだわりを捨てて生きる、それが般若心経の世界、つまり空の世界なのです。ちょっと三蔵さんよ、こらー、お師匠様に向かって何という口の利き方。人間と違って雲みたいにのんびりぼんやりしちゃいられないのよ。早いとこ大阪のふるさと行って、早いとこ日本へ帰りたいのさ。でもってまた静かとラブトリップするな。静か、静かさんの気持ちもう分かってない。全然分かってない。黙れチビ。よっこのどなたか存じませぬが、取るに取らぬいさかい、お手を煩わすまでもありませぬ。どうかおやめください。控えよ。我らの館へご案内せよ。はっ。どなたか存じませんが、さぞかし偉い奉仕様とお見受けいたします。どうか我らの館へお寄りください。こうしてお会いしたのも何かの縁、寄せていただきましょう。ありがとうございます。さあそれでは我らと共に。
三蔵、今やインドでは仏の教えを信じる者などほとんどおらぬわ。その通り、我らはドゥルガー様の教えをあがめ奉る者。ドゥルガー様の仰せに違う教えは皆横島な座教であるぞ。ドゥルガー今より後、我が教えが世界へ、宇宙へ広まるのじゃ。三蔵よ、お前はすでに1300年前に死んだはず。この世に迷い出て仏の教えなど広められては迷惑じゃ。ドゥルガー仏の教えを捨て我が教えに従え。我が教えを信ずればこの世は我がもの。色欲、金欲、すべて思うがままじゃ。ドゥルガー助けてくれ。俺と静香を助けてくれ。ドゥルガーの教えでも何でも信じるぞ。じゃあ、ダメ、ダメよ。ドゥルガー
わくギャテギャテハラギャテハラソギャテボジソワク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 ギャテギャテハラギャテハラソギャテ。気持ちになられたのは、皆で一心に唱えたありがたいお経、般若心経の力なのです。俺、わらにもすがる思いで初めて口にしてしまったけど、本当に不思議なまじないだ。だって、俺たちを生贄にしようとしたあんたたちに腹が立たない。じゃあ、私もそうなの。心を込めて唱えると、唱えた私たちの心から恐れが消え、私たちの恐れを引き起こしていたあなた方の怒りが消えるのです。なるほど。しかし、こんなほのぼのとした心持ちになれるのなら、我も皆と共に唱えましょう。法師様、お教えください。喜んでよいかな。はい。ギャーテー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 ハラギャーテーハラギャーテ、ハラソウギャーテ、ハラソウギャーテ、ボジソワカ、ボジソワカ、ギャーテギャーテ、ハラギャーテ、ハラソウギャーテ、ボジソワカ。静か、どうしたんだ、静か、静か。静か、この世の命には限りがある。急ぎなさい、我が悟りの地ブッダガヤへ。すごい熱だ。大丈夫。静か、私は今より2500年前、菩提樹のもとにて悟りを開き、ブッダとなった。釈迦族の王子として生まれ、何不足なく育ち、妃をめとり一子を設けたが、人は誰もが何故老い衰え、病に苦しみ死にゆくのかを深く悩み考え、城を捨て出家した。そして無我の境に遊ぶ果てしなき瞑想の末、真理に目覚めたのである。お釈迦様、お釈迦様は最初に何を悟られたのでしょうか。人生は苦しく、苦しみから逃れるには人を愛さぬこと、これが私の悟ったことだ。そんなバカな、どうして人を愛してはいけないんですか。よいかな、私が愛してはいけないという愛は割愛、つまり喉が渇いて水が飲みたくてしようがないような自己の欲望からの愛だ。私からも話して聞かせましょう。割愛とは、あの人を好きになった、なのにあの人は好きになってくれない、あの人を愛した、
なのにあの人を愛してくれないというように見返りを求める愛なのです。その通り。本当の愛は人から愛されなくなると憎しみに裏返る愛ではなく、いつまでもその人のことを思い続ける永遠の愛なのだ。そんな愛を御仏は慈悲と呼ばれた。キリストの教えではエロスの愛でなくアガペと呼ばれる愛こそ本当の愛なのです。人を愛し、そしてその人から愛される、これこそ愛だ。人から愛されなくて何が愛だ。俺は神や仏でなく人間だ。人間の愛はみんなエロスの愛だ。そうだろう、静か。違うわ。本当に人を愛したら、自分が愛した人から愛されなくてもきっとその人のことを愛し続けられると思う。俺はそんな愛はごめんだ。俺は静かを愛している。だから静かも俺を愛してほしい。俺はお前を愛しているからこそこんなところまでついてきた。なのにお前は俺を愛しちゃいない。じゃあ愛しているわ。愛しているのよ。なら昔のようにエロスに捧げる恋を。やっぱりお前は俺を愛していない。愛していない。やめなさい。俺はどうすりゃいいんだ。このまま日本へ帰って静かのことなんか忘れて、また昔のようにトリップして暮らすか。それが俺には似合っている。三蔵がなんだ、般若心経がなんだ。丈夫、無茶飲みをしてはダメ。体に良くないわ。静か、体に良くない。体が悪いのはお前の方だ。お前はインドの熱病にやられている。かわいそうな静か。ジョーはどこへ行ってしまったのかしら。あれから一ヶ月になる。もう日本に帰ってまた仲間たちと。あの頃私は気持ちがすさみ荒れていた。エロスの神に捧げる恋に身を委ね、心を溺れさせ、すべてを忘れようとしていた。そんな私だったのに、三蔵法師様に呼ばれ、般若心経の世界を垣間見てから、あの時から、荒れていた私の心の炎が消え、安らかになった。でも、情は未だに、どうすれば蝶の心に安らぎよう。静か、命続く限り蝶を思い続け祈り続けることです。本当に愛を込めて祈れば蝶の心に静かの魂の響きが届き、二人の魂が触れ合い蝶を祈りに導くでしょう。静か、祈り続けることです。命尽きるまで。はい、情が心の世界、般若心経の世界を垣間見ることができるように。もう
死んでしまったけれど、魂は生きているの。本当なのか？本当です。静香の魂は生きている。静香、静香。じゃあ、あなたを愛してる。これから先もずっとずっと愛し続けるわ。俺もだ。俺もずっとずっと静香を愛し続ける。もうこの世では愛し合うことはできなくても、俺は静香を愛し続けるよ。ありがとう、ジョー。静香、お前が旅の間唱えていた言葉を、歌っていた言葉を教えてくれ。俺、お前のために唱えたいんだ、歌いたいんだ。ありがとう、本当にありがとう。Thank you.
なんでこんなところに呼びつけたんだ。インドで熱病にでもかかったんじゃないの。お寺なんてダサいな。いや、お寺でディスコってのも行かすぜ。一体何が始まるんだ。今から我は東方浄瑠璃世界に住み、心の病無明を癒す薬師如来。我は薬師如来に供侍する日光菩薩。同じく月光菩薩。我を本尊に祀る発想宗大本山薬師寺に玄奘三蔵院が建立された。我は三蔵法師を導きし、釈迦如来および三蔵法師を招き、この喜びを共にせん。三蔵法師の導きし、静香をも招き、ありがたき御仏の世界を静香の共にも知らしめ。
俺もそうだ。じゃあ私は、いえ、私だけでなく、みんながあなた、あなたの友達を見守っている。こだわらず、こだわらず、とらわれず、とらわれず、偏らず、偏らず、広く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 、おおらかな心を。
よ。苦しみを時が流し、Oh, my love.
合うこの世